が溶結凝海岸といいまして、男鹿の海で海岸で取れる石なんですけども、奈良炭で2時間から3時間ほどかけて焼きます。温度は500度から600度、最高温度800度まで達していると言われています。この通りグツグツと煮立ってますので、ここで具材を入れます。わさび具にエビとフグの3種類ございます。後ほどネギとわかめが入りますが、お先に具材入れていきます。瞬間的に煮ることで魚の臭みが消えまして、旨味が凝縮します。ただ具材が入りますと中の温度が下がりますので、また石を追加します。ご覧の通り石をいっぺんに入れてしまいますと吹き上がるだけの熱がありますので、一つ一つ様子を見ながら石を入れていきます。ここで石を入れて各ネギを焼き付けますと、ネギの臭みが消えて焼けた香ばしさがお見せする中に出てきます。苔と薄皮もそうなんですけども、秋田杉でできております。だけのこだわりのツアーで杉の香りを楽しみながらお召し上がりくださいませ。でこちらで完成しましたので、お先にお待ちくださいませ。漁師さんが暖を取るためにこの石を焼いておいて、漁で取れた魚や貝や海藻類を
ます。